最近も姉ちゃんに叩かれ、よっちゃんにはバカにされ、俺の威厳はどこに行ったんだろう。威厳あったんですか？初めて聞いた。なんて、わかってますよ。たまにあわあわ言ってるけど、お兄さんみたいなもんじゃないですか。あわあわ俺してんの？してますよ。これが証拠です。あわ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 してた。まあまあ、豆腐さんっぽくて、いいじゃないですか。褒められたのか？あ、聞きたいことあったんです。何？あのダサい掛け声は何なんですか？なんだっけそれ。これです。これです。これは忘れて。姉ちゃんの夏目ドーンを真似したの。忘れましょう。